皆さん、タイヤ交換自分でやってますか？はい、今 T です。皆さん、タイヤ交換って自分でやっています？こちら、マウンテンバイクのタイヤなんですけどね。今回は、このタイヤを交換していこうと思います。見ていただいたらわかると思うんですけども、このセンチュリオンのマウンテンバイク、タイヤがですね、前が黄色、後ろが紫なんですね。そしてボディが黒、オレンジ、そしてサドルハンドルがブラウン系、しかもペダルが赤。なんと色がガチャガチャしてるんですね。なので、せっかくですね、今回サドルとハンドルをシックにまとめたので、タイヤもシックな黒にしていきたいと思います。